動物写真家の小原姉です。いつもありがとうございます。今日結構寒いんです。2度ぐらいしかないです。手袋使ったりしています。今朝は2センチぐらい雪が積もりました。そんな北海道からの Vlog です。今日はおじさん YouTuber の話をしてみようかなと思います。私は3月の初めによし将来の夢 YouTuber とかね、小学生男子みたいなことを言い出して動画をアップし始めて頑張っているところです。かれこれ50日間ぐらい経って、でようやく収益化申請の一歩手前まで来ました。そうすると見習いから新人 YouTuber になれるところですね。あともう一歩です。でこの間にすごく学んだことがあります。でこれって他のおじさんにも絶対共通することだと思うので、お話ししようと思う次第です。おじさんの陥りがちな失敗、これは自分が見せたい動画がヒットするとは限りません。むしろそうではなくて、人が見たい動画がヒットするんだと。でこれおじさんって頭固いのと、生地人生生きてきたから価値観が出来上がっていて、自分がいいと思うものは人もいいと思うに決まってるとかね、思いがちです。私もそうでした。で自分がいいと思っている動画は編集頑張るんですね。でどうしてかっていうと楽しいんです。自分がいいと思っているものをより良くすることは楽しいですから。で2日3日かけて編集してアップすると、あれ全然伸びないと、そういうことが何度もありました。でも、取って出しの動画がわっと伸びたりするんですね。あれなんでなんかなみたいな思ってたんですけども、よくよく考えたら当然といえば当然で、 YouTube ってテレビに飽きた人が見てるものなんですね。テレビの世界には編集しっかりやった動画が山のようにあるわけなんです。でそれを見飽きた人が見てるものなのに、テレビのように編集頑張ったって意味ないと。それよりはテレビで見れないもの、もっとリアリティのある映像とか、そっちの方に意味があるんじゃないかなと私は思うようになりました。なので編集に2日も3日もかけても無駄。それがおじさん YouTuber の一番の失敗体験です。これって写真も同じなんですよ。何年もかけて作った写真集、集大成みたいな本って絶対売れないです。評価はされるんですけれども、部数で言うとそんなに伸びないです。これ自分の場合もそうですし、他の人の本見ててもそう思います。でそれこそ勢いで作ったような本、本当短期間で取って出しに近いような写真集って実は売れるんですね。これなんでかというと、新鮮な気持ちが見る人に伝わるんですね。見る人は何もピントとか露出とか構図がパーフェクトな写真を見たいんじゃないんです。その写真に求めている価値があるからなんですね。そこのところを取り違えて、何年もかけてるうちにいい写真なんだけどピントが甘いとか、ね、ちょっと構図が良くないとか、そういう写真をどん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 落としていっちゃって、でカッチカチの写真ばっかり集めて集大成を作ると、今度は見ているとごちそうさまって感じになっちゃいます。でそれよりも取って出しの写真集、私の場合でしたらシマエナガちゃんがまさにそれです。でそれがこの何年かで写真家の本で一番ヒットしたわけですから、同じことが YouTube にも言えるんじゃないかなと。テレビと同じものを作っても全く意味がないんだなみたいな、そんなことに気づいた次第です。これ絶対他のおじさんカメラマンが YouTube やろうと思った時に、あなたも陥る失敗だと思います。なので情報を共有しておきたいと思いましてお伝えします。